プロ野球歴代3位の567本塁打を放ち、74歳で死去した門田博光さんを、25日にかつてのスター選手たちが悼んだ。ソフトバンク球団会長の王貞治さん、82位、元巨人、は、あまりタイは大きくなかったが、とにかくフルスイング、向上心の強い人だった。歴代1位の868本塁打を誇る王さんも、門田さんの一発へのこだわりを強く感じていた。40歳で本塁打王に輝いたことに触れ、そういう思いを持って取り組まない限り、いい仕事はできないんだと示してくれた、と称えた。僕と長嶋、茂雄さんがセリーグで、野村、勝也さんと門田くんはパリーグですごくいい話題を出してくれた、と懐かしんだ。通算2038安打を放ち、オリックス打撃コーチとしてイチローさんを指導したことでも知られる荒井博明さん、70、は、南海で11年間一緒にプレーした門田さんについて、打球の力強さが桁外れ、並んで打撃練習をすることが苦痛だった、と振り返った。門田さんが当時、球界ではまだ一般的ではなかったウェイトトレーニングに繰り返し励んでいる姿が印象深く、パワーへの執念を感じた。44歳まで長距離砲のスタイルを貫いた戦隊への敬意を示した。西武時代に対戦を重ねた元投手の渡辺久信さん、57、西武ゼネラルマネジャー、は、門田さんのスイングスピードが強烈に記憶に残っている。自分が見てきた中で、一番速かった。空振りした時に風圧のようなものをマウンド。で感じたのは門田さんぐらい、と当時を思い起こしていた。ネットの声。引退後ももっと注目されてよかった方だと思う。現場でなくてもどこかのフロントに入って仕事をしていたら練習も控えていたかもしれません。野球に対する強い探求心を伝え残してほしかった。鉄玉でティーバッティングしたり、夜通し素振りしたり、今だったらそんな非科学的なトレーニングやめろと笑われたり止められたりしたのだろうけど、それを突き詰めて突き抜けちゃった。文字通り規格外の人、門田といえば豪快なホームランも印象的だが、チンプレー、コープレーで阪急の応援団のおっさんから面白おかしくいじられてたのを思い出した。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録もお願いいたします。梅南高校。